どうも、男中村です。今回はテンペを作ります。テンペというのはインドネシアの大豆の発酵食品です。テンペ菌という菌で大豆を発酵させるんですよ。テンペ菌で発酵させるには温度管理が必要なんですけど、夏だったらそれがむちゃくちゃ簡単なんですよ。もう簡単っていうよりかは、夏だったらもうそのまま常温で置いておけばちょうどいい温度で発酵してくれるんですよ。だからテンペは夏に作るのがおすすめです。初心者の方でも分かりやすいように説明しますんで、気楽に見てくださいね。あと完成したテンペで一品料理を作ってみようと思います。それでは作っていきましょう。材料はご覧の通りです。動画の説明欄に書いておきますね。テンペの作り方の流れは、大豆を水につける、大豆を茹でる、テンペ菌を植え付ける、発酵させる、そしたら完成という流れになります。鍋に大豆を入れて、まず水洗いします。たっぷりの水につけて一晩置いておきます。夏は一晩といってもあんまり長時間置いておくと腐ってしまうんで注意してくださいね。雑菌の繁殖を抑えるには、水1リットルに対してお酢を大さじ2杯分ぐらい入れたらいいですよ。川島屋さんのウェブサイトにテンペの作り方が書いてあるんですけど、そこには大豆が水を吸ったら大豆の皮を剥いてくださいって書いてあるんですよ。けど大豆の皮全部取り除くんはむちゃくちゃめんどくさいんで、私はやりません。そのまま次に行きます。皮剥かなくても全然問題なくテンペになりますから。大豆が水分を吸って膨らみました。これを火にかけます。まだ沸騰していないのにアクが浮いてきました。アクを取り除きます。沸騰してきました。アクを取り除きます。2、3分沸騰させたら一度茹でこぼします。また鍋に水を張って火にかけます。沸騰してきました。弱火にして蓋をします。30分ぐらい茹でました。一粒取り出して硬さを見てみます。熱っ！指で潰せる硬さではありませんでした。また蓋をして茹でます。さらに10分経ちました。一粒取り出して指でつまんで、潰れました。指でなんとか潰せる程度の硬さが理想です。あまり柔らかくなっても良くないんですよ。ざるでお湯を切ります。このまま人肌程度まで冷まします。米粉一発で 30g ぴったり入りました。これがテンペ菌です。川島屋さんで買ったものです。賞味期限が2019年2月26日になってます。今は2023年8月です。賞味期限を4年過ぎてますけど、菌は生きてるんで全く問題ありません。混ぜます。大豆に振りかけます。混ぜます。ポリ袋に入れます。2つの袋に入りました。袋を平らになるようにバットに広げて、テンペ菌は呼吸をするんで、櫛で袋に穴を数箇所開けておきます。これをエアコンの効いてない暑い部屋に置いておきます。夏ならこのまま常温で放っておけば完成します。白いふわふわが広がってます。これでテンペの完成です。これを発酵させてた日の京都の最高気温は 38.1 度、最低気温が28度でした。この気温で20時間で完成しました。過去の実績では最高気温が32度で最低気温が25度の日は
32時間かかって完成しました。最高気温が36度、最低気温が28度の時に24時間置いたらこんなになってしまいました。これは発酵しすぎて天日菌が出す胞子が黒いんですけど、その胞子で黒くなってます。これは毒ではないんで別に普通に食べられますけど、自宅消費用なら全く問題ありません。ただ黒くなるからなんか見た目があんまり食欲をそそらなくなってしまいます。そんなわけで夏だったら常温放置で完成するんですけど、気温によって発酵時間が変わってきますんで、白いふわふわに覆われるまで様子を見てくださいね。そして乾燥したら冷蔵庫に入れたら発酵を止めることができます。そうでないと発酵が進みすぎてしまいますからね。また冷凍保存もできます。適当な大きさに切ってラップで包んでおけば冷凍保存ができます。それでは完成したテンペをまずそのままで食べてみます。茹でた大豆の味だけじゃなくて、テンペの香りが、テンペ独特の香りがあるんですよ。テンペ独特の香りっていうのが、焼く前の発酵したパン生地のような香り。それよりもなんかちょっと的確に例える方法が難しいですね。焼く前のパン生地の香りよりもちょっと臭い感じですね。でも今臭いとは言いましたけど、全然嫌な香りではないです。でも好き嫌いはあるみたいですね。この香りが苦手だっていう人もいるみたいです。私は結構いろんな臭い発酵食品とか食べてきてるんで、こんなのは全然臭くない部類に入りますよ。それではテンペを使って一品作ってみましょう。私のおすすめはテンペの照り焼きです。それでは作っていきましょう。材料はご覧の通りです。動画の説明欄に書いておきますね。フライパンを熱して油を引きます。テンペは油を吸うんで、油は大さじ2杯分ぐらい入れるといいですよ。テンペを焼きます。中火で焼いてこんがり焦げ目をつけます。2分ぐらい焼いて裏返します。また2分ぐらい焼きました。側面が焼けてないのが気になったから側面も少し焼いておきます。みりん、醤油、みりんちょっと追加、生姜、砂糖、混ぜます。タレを上からかけながら煮詰めます。これでいいでしょう。お皿に盛ってタレをかけます。テンペの照り焼きが完成しました。それではテンペの照り焼きをいただきます。まあうまいです。鶏つくねの照り焼きに似たような感じでテンペの香りがしてます。あとこれ大豆に天日菌を植え付けるときに天日菌を米粉で伸ばしましたけど、米粉でまぶして焼いたっていう味もするんですよ。これが天日菌を片栗粉で伸ばして焼いたら片栗粉をまぶして焼いたっていうような味がします。使う粉によって料理した時の味がちょっと変わってきますんで、それを考慮して天日菌を伸ばす時の粉を選ぶとまたいいかもしれないですね。味はもうご想像の通り甘辛く、ちょっと生姜がピリッと効いたこんがり焼いた天日にその甘辛いタレがかかってるっていう味です。要するに照り焼きの味です。よく鶏肉の代用に使われたりしますけど、鶏つくねの照り焼きによく似てますよ。私は鶏で作った方が美味しいと思います。大豆がよくその動物の肉の代わりになる食材、畑の肉って言われますよね。お肉の代わりに大豆で済むんだったらそれはいいんですけど、
大豆にはタンパク質を阻害する酵素が含まれたり、他にもいろいろ毒があるんですよ。毒といっても弱い微妙な毒なんですけどね。けどやっぱり大豆を食べ過ぎると体に良くないんですよ。日本人はそんな大豆を納豆にしたり味噌や醤油にしたりして、要するに発酵させることで解毒して食べられるようにしてきたんですよ。豆腐は発酵してないんで、1丁食べるぐらいならどうってことないですけど、2丁や3丁も食べたらきっと体に悪いと思いますよ。そんな食べる人いないと思いますけどね。そして私自身の体験を申しますと、豆乳を美味しいと思ってガブガブガブって大量に飲んだりしたことがありまして、そしたら全身が痒くなって苦しんだことがあります。無調整豆乳よりも調整豆乳の方が少ない量で体調が悪くなったという実感があります。なんか余計なものが入ってるのかもしれないですね。また大豆と昆布を煮込んだ昆布豆って料理あるじゃないですか。あれを作って美味しかったからって言ってドカ食いしたことがあるんですよ。そしたらなんか全身が痒くなって苦しんだんですよ。まだありますよ。糖質の摂取を減らそうと思って、白ご飯の代わりにお茶碗におからを入れて、おかず食べておからを食べておかずおからって食べたことがあるんですよ。それを2日ぐらい続けたら全身が痒くなって苦しんだんですよ。このように私の場合は発酵してない大豆を大量に食べると全身が痒くなるんですよ。体に悪いと言ってもその程度のことなんですけどね。生きるか死ぬかの問題じゃないから、大量に食べなかったら、少量だったら何の問題もありません。それでテンペは発酵させた大豆ですから、これなら大量に食べても大丈夫ではないかと思いまして、今回作ったテンペを2日間にわたって結構たくさん食べたんですよ。そしたら全身が痒くなって苦しみました。テンペは発酵はしてるんですけど、納豆や味噌に比べたら発酵度合いが低いんでしょうね。まだ少し大豆の毒の成分が残ってるんだと思います。だから食べ過ぎには注意してくださいね。食べ過ぎなければいろんな食文化を取り入れることでまた食卓が豊かになりますからね。ぜひとも取り入れていただければと思います。今回の動画が面白いとかためになったって思ってくださった方は、いいねとチャンネル登録をお願いします。他にもブログ、ツイッター、インスタグラムもやってます。ブログはもう10年以上やってまして、今までの全ての情報がブログに行ったら見れますんで、今まで投稿した YouTube 動画もブログの方で見れますんで、興味のある方は男中村で検索してみてくださいね。はい、今回は以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。